どうも、チェルシーでアンパドゥとダビド・ルイスがセンターバックで並んでる時の兄弟感は異常で、おなじみレオザフットボールです。ね、撮り始めた瞬間サイレン鳴り出しちゃいましたけど、というわけで始まりました、トークザフットボール。今日も楽しくサッカーの話していきましょう。ね、チェルシーのプレシーズンマッチ見たんですけど、ね、アンパドゥっていう若手のセンターバックとダビド・ルイス、まあ、ずっと似てたんですけど、昨シーズンですね、コンテ監督とダビド・ルイスが、まあね、膝の怪我って言われてますけど、昨日のプレシーズン見るともうすごく調子良さそうだったんで、まあ揉めたんでしょうね。まあそれのせいで一緒に出ることがですね、少なかったんで、そこまでですね、この話題取り上げませんでしたけど、なんかね、ダビド・ルイスそのままギュッてしたみたいなね、そんなアンパドゥ、こういった見た目ですので、これからもですね、その2人が並ぶときはですね、より一層見た目も楽しみながら、応援していきたいと思います。そんな感じで始まりました、トークザフットボール。今日も楽しくサッカーの話していきましょう。こちらのですね、ワールドカップを振り返るイベントですね、週休カフェワールドカップ元老賞、かなりチケット売れておりまして、もう少しで締め切りになってしまいますので、ぜひともお早めにお申し込みの方よろしくお願いします。というわけでですね、まずチェルシーの方の話からしていきましょう。チェルシーのプレシーズンマッチ、パースグローリーで呼び方いいんですかね。はい、チェルシー対パースグローリー、このね、試合を見てみました。でですね、チェルシーのまあ大まかな形、ちょっとね見えてきたところがありますので、まず、こちらのスタメンご覧ください。どうぞ。はい、4-1-2-3、やはりナポリの形をですねベースにしてきましたね。でですね、このジョルジーニョ、この選手が入ったということが本当にですね、チェルシーにとっては大きいと思います。一人でチームが、ガラッと変わるポジション、それがですねアンカーでして、このアンカーのですね、選手のクオリティっていうのは、まあ、ディフェンス面でもセンターバックのですね、サポートをしながら相手のカウンターを潰すために前に出ていくっていうところがありまして、いろんなですね、この状況判断と、対人の強さが要求されるんですね。でプラス攻撃の時にはですね、後方からパスを引き出す役割、また、相手のですねマークを引きつけて他の選手のですねボールの前進を助ける役割で、まあ、分かりやすくですね低い位置から精度の高いパスを打ち出す役割って、まあ、ミドルシュートとかもありますね。本当にですねたくさんの仕事をこなさなければいけないので、それだけ一人の選手のクオリティがチーム全体のクオリティにですね直結しやすいポジションなんですね。その辺で今回のジョルジーニョの加入っていうのは、チェルシーがですね新しくなったっていうことをこう感じさせるすごく大きなものでした。なのでその辺を画像を使って説明したいと思います。こちらをご覧ください。はい、この試合を見た方ならちょっと分かっていただけると思うんですけれども、こちらのアンカーのジョルジーニョ、本当にですねポジショニングだったりですとか状況判断、技術の高さ、もうね一瞬で分かるっていう、歌うまい人がですね歌い出して1秒2秒でうわうまいっていう風に思う現象あるじゃないですか。それと同じ感じでですね、まあこのカメラのアングルも良かったんですけれども、本当ジョルジーニョっていう選手がサッカーがうまいっていうことがすごく分かるプレーがですね頻発していました。このシーンなんですけれども、このですねダビド・ルイスがボールを持っている時にですね、まず、このポジションを取ります。ここでですね変に下がっていきすぎない、この位置でですねこう上がってこいみたいな、ボールを持ってそのまま持ち上がってこいっていう、そういったですね、このコーチングをします。でその中でセンターバック、センターフォワードの選手がこういったプレスをかけますので、ドリブルでですね上がるコースが、なくなりそうっていう時に、このジョルジーニョはじゃあ左に回せっていう風に言うんですね。でここでアンパドゥにボールを回して次のシーンです。はい、アンパドゥにボールが行きまして、ここでですねここまで持ち上がっていますので、まあお分かりの通りザッパコスタがこう手を広げて待っていますね。こういったところでこういうパスを、できると。でこっち側にですねこの、サイドハーフの選手が出ていったら、この門が開きますので、このですね、ペドロじゃなくてセスク、この選手に縦パスを出せると、先日のですねヴィッセル神戸の時に、ご紹介したパターンと一緒ですね。こういったところでですね、こういった選択肢がある中で、ジョルジーニョ内に出してもいいよと、内にって言っちゃいましたけどね、うん、なんか勝ち気な女子高生みたいな言い方になっちゃいましたけど、俺に出してもいいぞっていう風に言っていました。ここでアンパドゥはですね外なのかセスクなのか、それともジョルジーニョなのかっていうところで次の選択肢を取ります。はい、ジョルジーニョを選びました。ここでですねジョルジーニョの場合はこのね2選手が近い位置にいますので、ちょっとのボールコントロールミスでですねすごく危なくなるシーン、こっからのカウンターっていうのもありますから、そういったところで次のプレーです。はい、ワンタッチでセスクに対してこう来たボールをワンタッチでこっちに出して、
ちょうどライン間を使える位置にいるセスクにパスを出したと。で、ここでですね、まあセスクのところへの寄せが早かったので、セスクはすぐペドロに預けて、ワンツーをもらう形になったんですが、こういったライン間を狙うプレーで自分がいる場所そこがですね、ちょっとスペースがなくてもそこでワンタッチ、でこのね、こう一発のパスでですね、出すっていう判断をすることによって、相手のですね寄せを間に合わせないプラスここの門が閉じる前にきちんとパスを出すっていうそういうことができる選手でして、このですねサッカー分かってる感すごく、いいなっていうふうに思いまして、このシーン紹介しました。で次のシーンです。はい、このシーン、サンリーのサッカーっていうのはですね、あのペップとかもですね素晴らしいサッカーだっていうようにですね、こう人がいる位置っていうのがすごく大事なんですね。いるべき場所にポジションを取ることによって、相手のですねディフェンスにあのいなきゃいけない場所を作らせるっていう、まあそういった形でして、ここでですねバークリーはこのライン下にポジションを取ってたんですけど、セスクにボールが入った瞬間にですねこういう風に戻ってくるんですね。ただこれがですね、まあ、戻ってきたことによってパスコースを作ったイメージだと思うんですけれども、セスクはこういったパスはしません、危ないのでこういう風に捉えてしまうので、なのでここで適切なポジションっていうのはここに取ることなんですね。このライン間でポジションを取ってこういった動きをすることによって相手の右サイドバックを中に意識させる、それによってですね大外のこのオドイがもっとフリーでボールを受けられるようになるんですね。このいるべき場所にいることによって相手にですねいなきゃいけない場所を作らせるっていう、まあそういったことをですね、できるポジショニングをちょっとバークリー取れないシーンが多くてですね、次のシーンもこちらです。はい、このシーンもそうなんですけど、セスクからボールが出るときにですねモラタはラインの駆け引きをしてると。ここでですねモラタが駆け引きしてるんですけど、ここのバークリーも駆け引きをすることによってですね、ここの選手たちに迷いが生まれて、そのラインのズレでモラタがもっと行きますし、先ほど言ったように大外のオドイも開きやすいと。で、そうすることによってですね、この選手も下がらざるを得なくなる状況、こう上がっていくとこの選手も下がりますので、必然的にマルコス・アロンソが空いてくるっていう、このですね、下がらないことによって味方をサポートするっていうことが大事なんですね。まあ、このパスコースが空いてて、この選手も寄せていなかったら、このポジショニングもいいんですけれども、絶対来ない場所なんで、その辺でですねちょっとバークリーの、このポジショニング受ける位置っていうのが気になりまして、ただ前半の中でこのシーンご覧ください。はい、これチャンスになったシーンでして、多分ネットあさってもらったらハイライトとか出てくると思うんですけど、このシーンなんかはバークリーが飛び出していってそこにボールが出たチャンスになったシーンなんですね。なんでやっぱりチャンスになるところはインサイドハーフの選手が出ていって、ツートップの一人みたいな、動きをすること、これですねブラジル代表でいうジェズスとパウリーノとかの関係でして、ナポリ時代ですとメルテンスだったりですとかミリクとかそういった選手のところにハムシクが絡んでいっていました。その役割を今回はバークリーが任されたっていう感じで、まあカンテとかが戻ってきたらこっちの役割をセスクになる可能性あるなって思ってますし、今噂が上がってるゴロビンなんかはここの役割期待されてですねチェルシーが狙っているのかなっていうふうにそういうふうに思います。そして次のシーンです。はい、このシーンなんですけれども、逆にバークリーがですねこうセスク的な役割、低い位置でボールを持って右利きですのでこういったボールを出せますね。ただそこでザッパコスタのポジショニング気になります。ここですね、セスクがこの高い位置を取ってて、まあ、こういった角度が空いてればいいんですけど、そうでない場合はですねやっぱり大外を使って相手を揺さぶる、またですねこういったくさびのパスとかもあるわけで、その辺でですねこの、セスクだったりジョルジーニョとかはこのライン間にパスを、自分がねいることによってこういったパスも受けられますし、またくさびが入った時に相手よりもですね、このゴールに近い位置にいることによってですねこうくさびのパスからこう落としのボールを受けられるっていう、まあそういった状況ですので、この辺でサイドバックの高い位置取りをするっていう判断、高いポジションをサイドバックがですね取っていないことによってちょっとですね攻撃が手詰まりになるっていうシーンがありましたので、ただこれはですね今プレシーズンマッチで作ってる途中ですので、バークリーもそしてザッパコスタもマルコス・アロンソもどんどんですねポジショニング良くなっていくと思いますので、この辺はチェルシーというチームの成長過程を見守る上で、今のうちにね前はこういう感じだったけれどもシーズンの途中でこの辺に上がるようになってて、ああやっぱりどんどんチームって成長していくんだっていう風に楽しめるかなっていう風に思いまして、紹介させていただきました。というわけでまあいろんな選手のいろんなシーン紹介しましたけど、まずですねバークリーに関してはですねボールを受ける位置っていうのはまだあまり、分かっていない曖昧なところあるんですね。それはまあイングランドの選手で、そこまで育成でねポジショニングとかそういったところを、こう教え込まれていない世代なので、仕方ないとは思うんですね。なんでここからサッリーに指導されて、元々のポテンシャル、体の強さ、ゴールへの貪欲さ、そしてボールを
を運べる能力っていうのはありますから、その辺で、左のインサイドハーフでですね、きちんと、その能力の使いどころっていうのを知っていったらすごく面白い存在になると思います。そしてペドロやセスク、自分がですね取るべきポジションが、こうきちんとね取れている時にジョルジーニョからどんどんパスが出てきますね。バルセロナでブスケツと一緒にやっていた頃のですね、なんか2人が生かされてる感じ、それあるなっていう風に僕見てて思いまして、なんかペドロとセスクがなんかブスケツと再会した感じだなとかいう風に思いながら、見ていました。またこの試合ですね、そのパースっていうチームがですね、結構前からのプレスがこう連動していなかったりですとか、こう雑なコースの切り方とかで、先ほどのシーンとかもそうですけれども、チェルシーかなり攻めやすくなっていましたので、その辺でこれでチェルシーが今シーズンめちゃくちゃ良くなったっていうのはですね、ちょっと時期尚早な言い方かもしれませんが、ただジョルジーニョ一人でですね、チームがグッと上がったっていうのは間違いないと思いますし、このジョルジーニョがマンチェスターシティに行かなかったっていうことがですね、このプレミアリーグをより一層面白くさせる一つの理由だと思います。ナポリの会長がね、移籍金もね、これでいいっていうふうに60何億で決まってたんですけどね、チェルシーがサリーとですねジョルジーニョ一緒に取るから、高い移籍金で取るからということで、そっちにですね、乗り換えさせた、ジョルジーニョにそっち行かないんだったらホッソっていうね圧力かけたっていう話もありますけど、まあそういったとこも含めてですね、なんかイタリアンマフィアみたいな感じでですね、ちょっとなんかね怖いですけれども、なんか僕らね外から見てる身としては、そういうね人間関係とかもエンターテインメントとして、面白みの要素の一つだなっていうふうに、思います。で最後に語っておくと、ゴールキーパーですね、この後ろでパスを回す際に、このですね、相手チームがきちんとプレスをかけてきた場合、そういったですねプレスが上手いチームに対してはやっぱりゴールキーパーが剥がしどころになります。このクルトワが、レアルマドリードとかに行ってしまった場合は、そこのポジションの選手、カバジョロだともうねワールドカップ見た人いると思いますけど、かなり怖いんで、その辺でですねどの選手取ってくるのか、レスターのシュマイケルとかいう話もありますけど、シュマイケルはどっちかっていうとパントキックとかですね、まだちょっとイングランドで育った感が強いキーパーですので、その辺で僕はチェルシーがですね狙っているのはバルセロナのシレッセン。この選手がセカンドキーパーなんですけど、シュートストップいいですし、もうまあ総合値が高くて、なおかつすごく足元がうまいんですね。本当僕バルセロナよく見てますけど、そういったところでですね、本当セカンドでいてもらうのが申し訳ないぐらい、なんか手足提言じゃなかったら絶対レギュラー取ってるなっていうレベルのキーパーで、本当足元うまいんで、チェルシーはですね第一ターゲットをシレッセンにしてるんじゃないかなって思ってます。なんでシレッセンは、チェルシーの正キーパーになって、それによってリバプールから、ミノレが、ゴールキーパーとしてバルサに来て、バルセロナのファンの人がまあちょっと怒り出すみたいな、そういった状況起こるのかなっていうふうに思ってます。というわけで最後は J の話題いきましょう。トーレスがですねデビューしたサガン鳥栖に金崎ムーが入りました。この補強、フォワード多すぎるんじゃないかと、ね、トーレスがいて、イバルボがいて、タガーがいて、池田がいて、ね、エアンヨーンもまだいるんだったかな、そして豊田もいるみたいな感じでですね、フォワード多いなみたいな、でプラス高橋由樹とか、小野とか、こういった選手たちもフォワードできるっていう感じですので、この辺がですね、どういった、補強なのか、迷走補強なのかっていうところを考えていきたいんですけど、まずですね、鹿島が上田選手をですね、放出したことによって、ベルギーに、それによってセンターバックが足りないっていうところ、プラス金崎選手が、ここですね数節はレギュラーから落ちているっていうところがありまして、その辺でまあお互いのですね思惑が合致したっていうところあると思います。でですね、イバルボが膝怪我しちゃったんですね。そういったところでイバルボの代わりっていうところで、ボールを持って勝負できるタイプのフォワードっていうのが欲しかったのかもしれません。で僕としてはですね、豊田選手使ってほしいなっていうところで調べたら、豊田選手はもともとですねフィッカデンティの戦力外になってた選手で、それをですねマトスが復帰させた形なんで、先日の試合も使われていませんでした。その辺でですね、僕はトーレス・イバルボの2トップで行こうとしたところを、そのプランが崩れましたので、田川選手もまだ若手ですし、池田選手も数字っていうところでは残していないので、トーレス、そして金崎ムーの2トップで今後は行こうっていう考えなんだと思います。でですね、トーレスはどんどん裏を狙うタイプのフォワードですね。そう考えると裏を狙う上でですね、その、バイタルエリアとかこうライン間が空いてきますね。トーレスが引っ張ってくれますから、ディフェンスを。そうなった時にこの間で勝負できる選手、またトーレスが中央で勝負してる時にサイドに流れてチャンスを作れる選手っていうところで、バランスとしては、かなり金崎ムー選手いいと思います。でですね、高橋由樹選手っていうすごくですね運動量が豊富な選手が
サガン鳥栖にはいるんですね。で、サガン鳥栖にそういった選手がいて、田川選手のようなボールを持って、勝負できるスピードのある、ドリブルできるフォワードがいると。この2人掛け合わせたみたいな選手が金崎ムー選手なのかなっていう、まあそういった、このね、ちょっと、細かいところを取り上げるとまた違うんですけど、ちょっとこう大雑把な、ね、イメージで語るとそういった感じなんで、まあ、その2人のいいところを取ってる金崎選手が、トーレスのパートナーとしてピッカデンティはいいっていう風に考えて強化部と、話し合ったのか、もしくは豊田選手、またトーレスをこう取ってきてる強化部のなんかそういったところにピッカデンティは付き合わされてるのかちょっと分かりませんけれども、まあ、この辺は、今後のサガン鳥栖が楽しみですし、ただサガン鳥栖に関してはビルドアップのバリエーションが少ない、前も言いましたけれども、このセンターバックが開いたりとかサイドバックが上がってそこに、このね味方の選手が落ちてくるタイミングだったりとか、そのくさびのパスの精度だったりいろんなところでちょっとですね、そごが生まれていまして、その辺が前線に効果的な、ボールが送り込まれないで、中央からそういったボールがないんで、サイドもいけないっていう、なんでサイドからいいクロスが入る状況をもっとたくさん作るには、中央にですねいかにいいボールを入れてそこで違いを作れるか、その辺でですねテクニックのある選手は揃っていますので、後ろからどんなボールを入れられるかっていうところがかなり重要なんですね。その辺でセンターバックサイドバックの選手にビルドアップの上手い選手1枚2枚取ってほしいなっていう風に、思いますし、また、失点シーンとか、ピンチになってるシーンを見ると高橋秀人選手のポジショニングだったり動きすぎ問題っていうのがありますので、その辺で、選手1人のこの高橋選手の問題にするのか、もしくはチームとしてそこのね、カバーリングし合う意識が足りないのかっていうところで、このね今回の試合も、何度かトーレスチャンス作りましたけど、最終的にはそういったところでやられていますので、きちんと後ろの整備をしないとこのトーレスだったりですとか金崎ムー選手がいけないっていう、まあそういったことにね、悲しい結果につながってくると思いますので、その辺きちんと今後の補強期間でアンカーサイドバックセンターバックとかを取ってくるのかどうなのか、サガン鳥栖の、そういったところ、見ていきたいと思います。そんな感じでいかがだったでしょうか。皆さんのコメント、チャンネル登録、ライブへのお越しお待ちしております。レオザフットボールでした。バイバイ。